ペシャルプライス。ねえ店員さん、これ一体いくらなの？ダイヤかな？お客さん、それ一つ5000円ですけど。ダイヤじゃないよ、ジルコニアだよ。ねえ店員さん、2つ買うからスペシャルプライスプリーズ。僕は答えた、それじゃあ2つで8000円にしますから。お客さんは言った、そうありがとう。そして言ったんです、じゃあ1つ4000円で買いますから、2つはいらない。それじゃあスペシャルプライスになった。2つで8000円はどこに消えたんだ。まあ生きることは辛いことだから、今日はこれでいい。帰りにすき家に寄ろう。行きつけのすき家に行こう。今日も牛丼を食べました。